幸せになりたい。それが17年間ガリオレットに縛られ生きてきたアシュレイの意志であった。その意志から生まれるウィルはユーフォリア王家の末裔のウィルも相まって凄まじいものであった。それでもこれまでの戦いで強くなったグロリア海賊団はアシュレイを追い詰めることになるのだが、そこにメラニーとガルムが現れグロリア海賊団を阻むのであった。アシュレイ様はこれまで数多くの辛い思いをされてきた。世界をつかむためにな。世界をつかむ？アシュレイ様は10年も前から世界の王となるために必死で努力をなさってきた。当時新米だった我らとしては見ていられなかった。日に日に感情がなくなっていくアシュレイ様を。感情がなくなるほどの訓練？どうかしてるわね。我らは騎士として家族としてアシュレイ様を見守ってきた。ゆえに私たちはアシュレイ様に幸せを手に入れてほしいのだ。意志とは？攻撃しづらいか。ルルーは優しいからな。兄貴は大丈夫なんですか？俺はお人よしじゃない。それにここで迷ってたらデルガスに笑われる。らしくねえってな。まあそれもそうよね。考えて行動するなんてバカのあんたらしくないわ。いい人は。というわけだ、通してもらうぜ。ガルム、メラニー、アシュレイ様を幸せにするのが我らの意志、そして信念。何人たりともここは倒産。油断したかね。
を見せた。まずい。見たかよ、俺の意志を。私の負けだ。突撃！恐れることはない。全力だ。伝説の戦女神ウィルバーン。絶望の淵に降臨し勝利を歌え。無敵だ。貫け。ひるみませんよ。反撃です。よいしょ。この勝利兄貴に捧げます。申し訳ありません、皇帝陛下。一斉奏者。くらえ。まずいよね。となり敵を蹂躙する。塵となれ。この歌を聴きなさい。うっ。この歌を聴きなさい。おのれ。この歌を聴きなさい。貫く。こ
勝利、兄貴に捧げます。申し訳ありません。皇帝陛下。兄貴の右腕となれる力を。しまったな。一気に動かせよう。くらえ。くらえ。私がみんなの力になる。申し訳ありません。皇帝陛下。やられてしまったわな。貫け。
翼を奪われた天使。エイミアの呪い、我らの敵に。全て砕け散ってしまえ。戦場を駆け巡る敵たち。銃器戦勝となり敵を蹂躙する。塵となれ。この歌を聴きなさい。防御ごと貫く。この歌を聴きなさい。ソロライブは心細いですわね。油断したかね。私の負けだ。一撃で十分。もっと攻めてこいよ。止めてみろ。マジか。全力だ。伝説の戦女神ウルバーヌ。絶望の淵に降臨し勝利を歌え。勝利をこの手に。俺はお前たちを許さない。私の負けだ。油断したかね。師匠のご指導のおかげです。
誰にも崩されない。スマッシュ！スマッシュ！見た見た、ロコモコの魔法。私が守らねば。お先にあの世でお待ちしております、アシュリー様。メラニー、仇は撃たせてもらうぞ。無敵だ。貫け。ひるみませんよ。反撃です。よいしょ。この勝利、兄貴に捧げます。申し訳ありません、皇帝陛下。素早く切り返して、くらえ、くらえ。私がみんなの力になる。敵を蹂躙する。この勢いで突き進め。こんやろめ。俺を倒せねんじゃ話にならねえ。また男が上がったか。僕についてきてくださいね。精進が足りんな。兄貴の
の右腕となれる力を。無念。アシュリー様、申し訳ありませぬ。ガルム、メラニ、最後まで主に仕える精神、見事であった。僕もこの二人みたいになりたいですね。バカ、お前は俺の子分だ。主従なんて堅苦しいのは似合わねえよ。それもそうですね。さあ早く追いかけましょう。待って。どうしたルル。近づいてくる。さっきとは比べ物にならないほど大きなウィルが。なんだと。死んだのか、ガルム、メラニ。いい家臣を持ったな、とだけ言っておこう。そうか。家臣の死に涙も出ないのね、あんたってやつは。涙は枯れた。泣き方は忘れた。悲しみも感じない。同情はしないぞ。それは助かるな。同情されたりしたら虫唾が走る。終わりにしてやるぜ、アシュレイ。その体で僕の相手をするのか。お前にだって前の戦闘のダメージが残ってるだろうが。一気に決めてやるぜ。これが…一気に燃えよう。私に触れるな。くらえ、くらえ。私がみんなの力になる。これが…
これが…これが…ウィルが高まっていく。これが…ルキア公国万歳。
ルキア公国万歳。幸せをつかむまで僕は死なない。あ、広告軍の兵も将軍ももういない。お前の負けだ、アシュリー。しっかりしてくださいよ、兄貴。何もないか。何がおかしい。だが得たものがある。何かわかるか。それは幸福感だ。地震どうかな。ここでお前を倒せばその計画も水の泡だ。それはどうかな。ルルー知っているか。ルルーは古代ユーフォリア王国を目覚めさせる力があること。そしてルルーを刺激できるのは
王であるもの、つまりは僕であることを。さあルル、いやシンフォニア、目を覚ますのだ。プログラム修正完了、シンフォニア起動します。ルル、ルル、カードは返してもらうぞ。カードが勝手に？これで全てが揃った。あとはユーフォリアを起動させれば僕の意志は叶う。兄貴、二人が行っちゃいますよ。ほうぞ、今度こそアシュレイを倒すんだ。